スピードゴーレスアウトしていきましょう。デカコやっちゃーん、始まりましたというわけで、はい、もういきなりの、はい、もう制服じゃなくなってるの今回はあの、はい、番外編ということでですね、うん、はい、あのデカコやちゃん番外編デカちゃんに歌を教えようという企画です。おさあ行くぞ。デカちゃんギター弾いたことあります？僕はやっぱね、その一通り憧れもあって、はいはい、初めて買ったなんだろう、ゾウさんギター。あ、はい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 、はい、アンプがついててゾウさんみたいな鼻みたいな感じで、ね、はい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 、弾いたけどもうすぐ飽きちゃって今回はですね、うん、ちょっとハードルが高いんですけど、はい、ギターでアドリブソロを弾いてもらいます。アドリブソロって何ギターは弾けてからのそっちじゃない？もういきなりギターソロを、おう、いきなりね、ギターソロってなんかあの曲の合間とか、曲の合間に、そうです、この令和にはそれはいらないって言われてる、言われてるやつですね。あえて、はい、まあ、ソロをやらせてギュンギュンってやつをでも好きですよ、かっこいいですよね、なんかそういうギターヒーローたちがこう、いやもうそうですね、あれができできないよ、だって何もできないんだからいや大丈夫です、今回は僕が、うん、あの簡単に弾けるお裏技を伝授したいと思いますのであるか、はい、そういうのが。で今季節は夏真っ只中ですので、はい、夏といえば、はい、サザンということで、サザン最後に、うん、サザンオールスターズの真夏の果実を、一緒にセッションしましょう。セッションね、セッションです。これができるようになればもうどんな曲でもどんな人とでも、あ、いけるの、いけますので、ちょっと入って、はい、確かに今までデカコヤちゃんでこういう僕がやるっていうのはなかったもんね。そうですね、うんうん、早速やっていきましょう。はい、デカコヤちゃん、はい、はい、ということで準備ができました。持ってるよ、はい、エレキだ。そうです。これなんていうギターなの？これはグレコのストラト、そうです、グレコっていうメーカーのストラトタイプのギターなんですけど、これはあの小山のレンタルギターで、あ、レンタルできるのこれ？そうです、うん、ギターレンタル、なんとしかも、はい、0円え、無料で？無料で、はい、まあ、このレンタルのエレキギターと僕はこのレンタルのアコギで一緒にセッションしていきましょう。デカコヤちゃん、で何をしたらいいの？今回はですね、ギターと、なので単音を弾いていただきたいんですけれども、うん、今多分下に画像がポンと出てくるんですけど、はい、オブレットの4弦の下から1で3、4、そうです、この音を鳴らしていきます。このまま1フレット飛ばして7フレット、4弦の7フレット、そうですね、そうですね、次、お隣の3弦の5フレット、あ、そうです、そうです、3弦の7フレット、図形っていうか表で見ると四角の形になるんですよね。そうです。この、そうです。これが弾ければ、うん、どんな曲も弾けます。この形、この四角の形を、ですね、曲をこう流す、うん、こう曲を流してる時にこう1フレットからその動きを四角でやってくる。この12フレットまでで、
この12フレットまで、そうです、ここまでになると全部の今音域のこのドゥドゥドゥディを弾けるってことなんです全部のキー今は、はい、なんでどんな曲でもこの1フレットから合わせていけば合うところがあって、曲聴いてこう、あ、こっち合うなみたいなこと、そうです、合わせていくと弾けるので、でかこやちゃん、その四角を1フレットから合わせて弾いてもらっていいですか、僕がちょっとその、あ、そう、弾いてくれる、そうですね、このマナーズの感じのコードをちょっと弾いてみるので、例えばですけど、そうですね、7フレットのなんか、うん、合うね、他はなんかちょっとあったかなと思ったけど、このコード、そうですね、なんでこの4つをもう自分の好きなように組み合わせて弾けば、え、あ、そうなの、もう好きなように弾いて弾けばいいの、弾けばもうそれが取るんだ、はい、なります、あとはアレンジとして一番最後の3弦のこの音を、なんかいい感じに、あとはもう自分の好きなようにこれでできちゃいます、ね、でかこやちゃん、これはこの下のやつ、これはギターの音色にさらに別の効果を加える、これも借りれない、そうです、これも無料で、これも無料なの、はい、借りれるので、これわ、本番やってみましょう、でかこやちゃん、うん、よし、行きましょう、うばかり、今
忘れられない春ソングを声にならない砂に書いた名前消して波はどこへ帰るのか通り過ぎゆくラバロでっかちゃん、ギターアドリブソロやってみてどうでしたか？いやいやいや気持ちいい、気持ちいい、あーよかった。だってこの4つ押さえるだけでいいんだもん。本当にアドリブでやって合うのは気持ちいいけど、いや歌になるとちょっと歌いながらってどうやろうって。アドリブだけだったらよかったもん。歌を歌うとちょっと緊張が変なっちゃうしましたけど、いやでも楽しかったな。いやなんかもうコピーンやってる時の顔がめっちゃ良かった。顔が出ちゃう、出ちゃうね、あれ、うん、出ちゃうんだ。いやだからより佐藤くんのね凄さとかも分かる。いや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 、コースできるんだじゃあハマってみました。ただヘラヘラした電池じゃなかったかなっていうのは分かってきて、これがだってフラッと来たらできるわけでしょ。そうです、スタジオに来たらもう本当に手持ちに何もなくて何セットで弾けたりするので、なんかね、ぜひこの顔だけでもやりに来てください。そうです、そうです、顔だけ、ね、別にミュージシャンじゃなくてもいいですもんね。普通の方でも。そうです、もうほんと仕事終わりとか学校終わりで嫌なことあったらもうでかい音バーンって出せば超気持ちいいです。教えてもらえるもんね、はい、先生さんに教えてもらえるし、いいんじゃないでしょうか。はい、はい、ぜひよろしくお願いします。はい、じゃあ最後、うん、いつものやつやってお別れしますか。番外編の最後、番外編の最後ですから、いつもの、はい、はい、スタジオこじやわ、ありがとうございました。でかこやちゃん、ご視聴いただきありがとうございました。スタジオ小山チャンネルにて演奏編、でっかちゃんのドデカレコーズにてトーク編を動画アップしています。ぜひチェックしてね。